薄雪草族は、菊ク菊赤の一族である。薄雪草レオンタポディアムジャポーニカム野生、ヨウス雪草レオンタポディアムアルプイナムなどが属する。ユーラシア大陸の中緯度山岳地帯に広く分布する。他、南米アンデス山脈にも自生している。とりわけ、ヨーロッパアルプスやピレネーに自生するエデルワイスは、ミュージカルサウンドオブミュージックの挿入歌になったことも、あって、 高山植物の代表的存在として知られている。言語はドイツ語のエーデルワイスで、高貴な白という意味である。オーストリア共和国、スイス連邦の国家としても有名。日本には、北海道から中部山岳地帯にかけてご首都に変種が分布する。主に鉱山帯に自生するが、低山から鉱山帯にかけて分布する種類もある。名前の通り、薄く。 雪をかぶったような白い花を咲かせる。ただし、本当の花は、ごく小さく、花のように見えるのは、花女の周囲を飾る法要と呼ばれる葉で、その表面に白い綿毛が密生しているため、まるで雪をかぶっているように見える。夏季は6月から8月。ありがとうございます。